元阪神とロッテのピッチャーワールドトライアウトっていうのがあったんです。僕もそれに参加させてもらったんですね。そこに来てたんです。でマシはプロ野球選手がやっぱ絶大なプライドを持ってすごい挑んでるみたいな。オフとはまた違う覚悟じゃないですか。で、まあ、比べるものじゃないかもしれないけど、やっぱり僕よりも背負ってるものがちょっと大きいわけですよ。でもそんな人が